こんにちは、もったいないの吉原です。ただいまもったいないんではダイヤモンドコアドリルの先端にあるビットの部分も中古販売しております。少し傷んでいる状態、もしくはちょっと錆が来ている状態でも構わないというお客様がご購入していただけるケースが非常に多いです。ですので、新品であると非常に高い値段となっておりますので、当社なら安価なお値段でご提供ができると思います。当チャンネルでは電動工具の用語解説、またはその使い方について説明しているチャンネルとなっておりますので、ぜひご興味があれば当社のチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。